ト着用のサインが消えるまでシートベルトはそのままお締めください。上の棚をお開けになる際には手荷物が滑っていることがございますので十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。またお降りの際には携帯電話などのお忘れ物をなさいませんよう座席周りを確かめください。青く美しい海と空の広がるこちら沖縄で良いご滞在となりますよう。体調の変化にはくれぐれもお気をつけになり、皆様どうぞ元気にお過ごしください。今日もバウアーエアライアンスメンバー日本航空とハワイアン航空とのコードシェア便にご搭乗くださいまして誠にありがとうございました。後期の際にはファーストクラス並びに前方のお客様よりご案内いたします。皆様どうぞごゆっくりお支度ください。皆様 JND JAL マイレージバンクへのご入会はお済みでしょうか。ご搭乗やショッピングなどで貯めたマイルを特典航空券はもちろん電子マネーのワオンやAmazonギフト券などさまざまな特典と交換できるお得なプログラムです。12歳以下のお子様にはかっこいい飛行機のデザインやかわいい白タンやしましろのカードもお選びいただけます。本日の羽田那覇間のご搭乗区間マイルは984マイルです。ご家族皆様でマイルを貯めて次のご旅行のご計画を立ててみてはいかがでしょうか。入会申込書をお出口付近の乗務員がお持ちしております。皆様のご入会をお待ちしております。沖縄県からのお願いです。沖縄県では来訪される方の PCR 検査などを推奨しております。事前に PCR 検査を受診できなかった方は那覇空港において有料の PCR 検査が受けられますので、ぜひご活用いただけますようお願いいたします。到着後に窓の日よけを閉めております。ご協力くださるお客様は飛行機をお降りになる際にお近くの日よけをお閉めくださいますようお願いいたします。
たしますので、お座りのままでお待ちください。